今日のニュースです。長時間にわたる停電が起きました。先日株式会社 CIA でおよそ40分にわたる停電が起こりました。その時の社内の様子をご覧ください。あ、こっちはいいんだよ。これ多分停電時に本日になるの、うん、なんだけど上げたんだけども、はい、上げたの、うん、上げたけれどもダメなんだ。今大事なとこなんだけど、人命に関わる会社に行ってくるから多分今日の治療は長いからね。電気設備会社の方に来てもらい復旧。中間で止まってたんだと思うんですよ。でそれを一旦下げてあげないとダメなんですけど、原因を聞いた社員によると、話を聞いたがよくわからないと話しています。様々な人間模様が見受けられますね。以上、ニュースでした。